っていうのはね、かなり競争でものすごくプレッシャーで、さらに、プレミアム6チームのですね、アパーチームのアメリカのランドが8チームが通して、やっぱり2台、3台のデータが一貫するので、ちょっとすごく早く進むんですけど、1台の運転を任せるというのが実際に。
はこれを。